者気合は十分長い技でジャンプやカウント、ダイナミックな起点である。すでに爆発したんですが、画面端そして気合でしのげるか。つないできた。両者苦しいところ。ここは投げ。釣りやすい。最後まで目が離せないギリギリの試合だ。見事勝利をもぎ取った。